あ、そうだそうだそうだ。これ縦の方が意外に良かったりする？そんなことない？どう？縦の方が見やすい？縦の方が見やすかったりしちゃいます？あ、縦の方が高さ的にはいいかもね。ちょっと下目線になっちゃうけど、コメント見るとき。ラストよし、こんばんは。みやんこ先生、ありがたんざくと。今日はちょっとまだスキンケアをスキンケアの途中なので、ちょっとスキンケアでもしながらね、ちょっとしながら配信させてください。ちょっと一瞬席かけて、ティッシュかけてもいいし、ちょっと待ってね。よいしょ。こんばんは、こんばんは、こんばんは。今日も手振りかしてくれてありがとう。かちゃやかさん見に来てくれてありがとう。愛媛で二十歳を迎えます。今年は、今年はってか、まあ人生一回だけど。ひるきさん、ありがとう。こんばんは、はじめまして。今日は夢見る1周年だよ。嘘、夢見るって10月に始めなかった投稿、7月7日じゃなかった？なんかさっきさ確認したんだよね、1本目。うどさん、ありがたんざく、ありがほしい。ひつげまたぎの日付またぎの配信か。悩み中、やらつもりなかったけど、なんかどうせこのままだったら12時まで起きてる気もしてきたはしてきたの。本当は明日朝公演だからね、やらないかなって思ってたんだけど。てか誕生日の日って日付またぎ配信とかできんのか。じゃあやろうかな。どうせ一人だし、日付またぐの寂しいし、ちょっとまた一旦10時くらいに切ってやろうかな。でも誕生日配信はちゃんと時間決めてやりますよ。おかっきさん、ありがたんずく。あ、本当だ、登録だけ7月7日になってんだ。でも動画投稿始めたの10月なんだよね。ほっこさん、ありがとう。余裕のないゆちゃさん、ありがたんずく。岩友さん、ありがハート。実はもうね、ちょっと一瞬マウスピースをつけますね画面外で。ついでに歯のホワイトニングも、歯のホワイトニング中、久しぶりにやったわ歯のホワイトニング。え、待って、これのキャップ一瞬でなくした。さすが物をなくす天才宇多田ハツカ。いたいたいた。あ、事前申請しないと無理なの？じゃあ無理だわ。みんな、アメニトさん、ありがたんざく。ひえひさん、ありがほしい。
なんか勝手にできるものなのかと思った。誕生日の時は聞き聞かせて、ゆずのペアとまきゅうさん、ありがたんとく、たのばっただね。まあ誕生日配信は 2回やるよりちゃんとこの日この時間決めた方がええやろ。ああ化粧水です。化粧水おめでとう、ありがとう。歯の矯正は100万あればいけます、多分。あの私は裏側矯正にしたからちょっと高かったけど、表側矯正だったらもっと安いと思う。あと裏が良かった。あとは私の場合は刃だったから、こう歯が上にあったんですよ、ここに、ね、もっと上、この歯がね。でそれを下に下ろすのはワイヤーじゃないとできないからワイヤー矯正だったけど、例えば出っ歯とかちょっと前歯が前に出てるとかで、移動がこういう縦移動じゃなくて横移動だったらマウスピースでもできるみたいで、マウスピースの方が安かったりするよね、インビザラインみたいな。あれちょっと詳しく分かんないから全然ちょっと適当なこと言ってるんだけど、なんかあれの方が値段は最初安いみたいな出てきて、あそこ行ったらあなたの歯は刃なのでマウスピースじゃ矯正ができませんって言われて、3000円だけお金払って帰ったんですけど、だから縦移動なかったらワンチャンマウスピースでもいける。今のこのマウスピースは矯正のマウスピースじゃなくて補填のマウスピースだからね。そう、矯正じゃないからさ、ちょっと違うんだ。いや10代ラストですよ。スカート気にしてたけど、あ、でも気づかなかったですか？ならいいよ、セーフセーフセーフ。あれ、私の美容液が、美容液がなくなっちゃったな。あと3時間で発注、本当だ。焼けた肌がよく似合う。今日は稽古が終わって、稽古が終わってあの稽古が終わって昭和マイライブっていう7月10日にと7月30日にある昭和マイライブのキャストの皆さんがやるイベントがあるんですけど、で私そこはまあおまけとしてちょっと出させていただくんですけど、それのリハに初めて参加してきました。楽しかったです。でめっちゃ面白かったです。ただ明日もそのリハをやるので、今日はちょっとバタバタしすぎて何が何だかちょっと分かんなかったから、ちょっと今日中にもう一回振り返って台本見ないでもう動けるようにしないといけない。今からちょっとボディジェルを塗りますので、ちょっと足のマッサージもしていいですか？顔すごくむくんでるから。でなんかまあ詳しくは言えないんだけど、うわ皆さんすーげーって思いました。リハ見てうわすっげえと思って、こんなすごい人たちと一緒に舞台で、私はなんか主役みたいな役をやらせてもらってるのかと思ったらプレッシャーでした、すごく。うわこんなすごい人たちの前で歌一人で歌ったりしてるのと思ったら死ぬほどプレッシャーでしたね。すごーって感動したと同時に明日の舞台が怖くなりました。すごいなんか
技術とじなんか立ってる場所と実力が見合ってないなと思って、自分のもうちょっと頑張る、もっと頑張らないとと思いましたよ。渡るさん、渡るさん面白かったですよ、今日も。今日ちょっとこのむくんでる足をマッサージします。普段足のマッサージは足を細くするためにやれたりとかするんですけど、今日はすごく乳酸が溜まってる感じがすごくして気持ち悪いのでマッサージします。あんまし足出さないからね。もう私はちょいと出させていただきます。ちょいとですので、あの、はい、自分でマッサージするの。そうよ、結構アイドルとか女性でやってる方多いんじゃない。まあそれ、私は毎日やるのは絶対続かないから絶対やらないけど、毎日はこうちょっと気になって、こう時間とかに余裕があったりとかしないとやらなかったり、あとコンサートの前の日とかしかやらない。毎日やってる人もいるよね。奈良さんとか毎日やってるのかな。すごいわ。整骨院のマッサージはさ、ここが張ってるなとかそういうとこじゃん。そう、ここが張ってるとかそういうんだから。アクさんありがとう。私も渡るさんで呼ぶ。いいじゃん、渡るさん。あとなんて呼ぶんだろう、みんな。渡るさんだね、みんな。渡る、初川渡るさんって呼んでる。わくさんありがとう。かわいいのがよかったら、わたちゃんって書いても多分わかると思う。わくさんありがとう。すのさんありがとう。短足ありがとう。願いが叶いますように。ひるきさんありがとう。はつかさんって呼びたい。全然呼んでいいよ。呼んでくれ。はい、かも。かゆい。わたちゃん。わたちゃん。こんばんは。なんかさっき19歳ラストのカウントダウンの、ついにラストのね、1日の。カウントダウン動画を出させていただいたんだけどさ、19歳振り返ったらなんか仕事の数とかはそんなに多くなかったけど、なんか今までやったことないことをなんかたくさんしてて、あ、結構充実した1年だったなと思いました。なんか今までの年とはちょっと違う映画に出演、撮影させていただいたり、ずっと舞台出たいって言ってたじゃないですか。で、舞台も出演させていただけて、初めてミュージカルに挑戦したり、あと YouTube 始めたり、ずっとやりたかった。なんかちょっとジャンルは違ったけど、いろんなことできてたなって思った。わさっぴさんありがとう。短足ポーズってなんだろう、難しいね。二十歳は、そうですね、二十歳もいい時代にしたいですね。ね、おお、ちょっとすっきりした。本当は太もももやりたいけどズボンが上がらない。変化の年やな。絵がすごいね。いや、ありがたいことです。バキボキバキボキバキボキ。そう、ワクさんありがすいか。変化の年やな。エースのワンペアさんありがほすい。映画ね、どこでやるかちょっとまだわかんないんだよね。全国ではやらないんじゃないかな、多分。あとやんないといけないことがあるんだよな。ちょっとまず12時になった時に、12時になった時に誕生日迎えましたツイートをしたいんだけど、そのツイートの画像を準備したくて。
そう、その画像を準備するのと、あとは嬉しい、なんかカウントダウンしてくれてるストーリーでファンの方。そう、画像準備して、でインスタに画像を上げたいんだけど、下灘の画像を一旦あと2枚上げたくて、見た目的に。そう、その下灘の画像をまだ2枚上げてないから上げないといけない。ちょっと足つけの上に上げます、マッサージするために許してください。写真はね決めてる、編集しないといけない。ノーブさん、ありがたんぶく。もらう側？どういうこと？明日の配信見て見逃し、ね、寝て見逃しそう。明日の配信の時間今ねちょっと相談中。そう、ちょっと待ってね。でも明日は誕生日配信だからちゃんと時間を守ります。こんばんは。うーわ、アイドルにそんなこと言っちゃいけないんだ、いけないんだ、そんなこと言って。明日もねリハがあるんだよね、結構。でご飯とか食べる時間も考えて。いけないんだ、いけないんだ、アイドルに臭いとか言ったらいけないんだ。しゅんごさん、ありがすいか。足見せて、やだやだ、足見せないよ。見たかったら、なんだろうな、最近足出してないからな、私最近足出してないから。なんか見たかったら丸丸おいでとか言おうと思ったけど、最近そういうのもないしな。うわ、そうだ、スタッフさんにどうなったか聞こう。ごめん、ちょっと今お母さんからの LINE に返信してる。の日ね、ちょっとエイトの日のこともちょっとマネージャーさんに確認して、こちらどうなりましたでしょうかって聞いてみますね。はい、聞いてみました。どうしようかな。ちょっと悩むな。大丈夫だな。定番のアイドル見んですか。サッカーのイベント行くよ。お、ほんと？忙しいね。明日は7月4日、生で確認。ハドゥンダジュンワン、
ちょっと待って、今ちょっと今やり取り中。昨日よりもっと好き、会うたびに惹かれる。今からみんながアイドルがそんな顔しないって言うから、ブリブリアイドルになろう。ブリブリアイドルなのか。ドゥルドゥドゥ、いい誕生日になるといいね。ありがとう、やさぴやん、急に。じゃあ、きなーあれ、きなーやりまた好き、会うたびに惹かれる。キャピッ地で痛いのに、そう無理よ、楽になりたい。彼女とかいるのかな、もしいたらどうしよう。考えるとドキドキと、あー、ちょっと待ってな、ちょっと待ってな。明日の配信時間を今ちょっと悩んでるんだけど、あの携帯いじってツイッター見てるとかじゃないから、あの、まあ、配信時間をちょっと考えてて。そう、私が優しいのはいつものこと。余裕は余裕は嘘だよ、優しいよね、いつも。お誕生日おめでとう、ありがとう。アイドル声、昨日よりまた好き、会うたびに惹かれる。友達でいたいのにもう無理よ。充電切れちゃった。顔が神明で綺麗ですね、初めて言われた。全然神明じゃないけど嬉しいな。20歳の1年もよろしくね。よろしく、ひるぎさん、ありがとう。ギャップがまたいいね、ギャップね。宇多田ってプライチの背景が綺麗なの？マジ？決まらないな、ちょっと時間が。どうしよう、悩み中。ひりさんがおんぷえ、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 こんばんは、ひりさんがおんぷ。ハットは宇宙で一番綺麗だよ。ありがとう。誕生日おめでとう、ありがとう。魚とお肉だとどっちも好きだな。でも魚かな、最近は。でも魚も魚によるし、肉も肉によるんだよな。でも魚かな。
今日朝電車で動画を作らず爆睡して見事動画にも思われてる。え、楽しみ楽しみ楽しみにしてね。え、私に対しての動画だよね。最近カツラで髪ボサボサにならなくなるね。あー、今日はもう結構時間経ったしお風呂入ったってだから。最近ハイトーンが払ってるみたいだけど発しないの？してほしいの？愛媛は魚美味しい。愛媛、げつないほどに美味しいよね魚。すげつないほどに魚美味しい。魚介が美味しいよね。今まだスキンケアの途中でした。しっけしっけスキンケアの途中だった。キャモカイありがとう。だからまつげ美容液塗る。イベント出るの？7月10日の出るよ。だから見に来てね。無理無理無理。まつげ美容液って頭に塗ったら生えますか？ぜひ試してみてください。あ、経過報告かお待ちしてます。あ、食べてないまだ。ちゃ、まだ、いいね。って失礼失礼かぁ。愛媛来てまだ食べたのはタイ飯、宇和島タイ飯とか炊き込んでるタイ飯とか、このオニルク出てた記者さんが東京のスーパーのお魚をなんだろう、なんて呼んでたんだろう、気になる。イベントで写真いっぱい撮るね。イベント？サッカー？レディー？どこのイベント？サッカー写真撮っていいんだ。マジ？緊張するやん。なんかみんな10代ラストなんだけど10代ラストなんだけどさ、言い残したことはないかな。なさそうだね。なさそうだね。ただサッカーするの？いや、そんなそんな5分くらい出るだけです。うん、ちょっと10代最後一緒に浮いて嬉しい。そうだよ、10代最後に会話したのみんなだよ。成人式の気持ち何も決めてないよ。最近ニキビがさ増えたからさ、ニキビの薬をね大量に塗ってたらさ、あのニキビの薬って副作用でさ皮がめくれてくるの。ちょっと今日それの影響でファンデーションがうまく塗らなかったから、おやすみ。
ニキビの薬は今日はお休みだよ。君はもう副作用がひどいんだから。10代最後の暴飲暴食するしません。今手元にある食べ物これと水しかないんだけど。パンそのパン。乳液。でもニキビ収まったわ。このでかくなりそうだったけど。でかくなる前にもう押し込んだわ。もうあー黄色のニキビになるかなと思ったけど、マジで薬大量に塗ったら平らになってきた。可愛いじゃんか、嬉しいじゃんか。今日みんなと会話すよ。それ江川様のパン今目の前にある、食べた。これそう、江川様のパンなんか置いてあった。これ面白いんだよ。米印でね、この後ろにね、本製品は水分量が非常に少なく硬いパンです。召し上がりにくい場合は湯茶等、読み方間違ってに浸してお召し上がりくださいって。書いてあるの初めて見た。ハッツアイコンの背景の色変えて、あ、決めて、薄黄色。チーム4だし夢見るも黄色だから、なんとなく薄黄色。これいつ食べようか悩んでる。これね、割ろうにも割れないのよ、本当に硬くて本当に硬い。これ妹さんが焼いたやつ。そう嘘だけど、パステルの黄色で。竹蔵のパン食べたいね。でもヨルトさん、あの竹蔵役をやってる妹さんって料理苦手なんでしょ。なんか YouTube で見た。それな、製造販売静岡県。江川さん東京のお台場に台風、台風を作った人じゃない。そう硬くて美味しくないらしい。ポソポソするんだって。口の中の水分が全部持ってかれるらしい。19時、トゥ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 マジでカチカチ。だってね、ちょっと音鳴るかも、気をつけて。硬すぎる硬すぎるそりゃそうだ、割れないね。これみんなで割らないとかっても割れないのよこれこれ絶対誰か歯やるから気をつけて。あの歯が入れ歯の人とか気をつけた方がいい。つけ歯の人とか。ひるきさんありがとう。ほんと硬いね。こんばんは。あ、私矯正の歯はリアル歯なんで大丈夫です。このとこは食べないですね今は。あずきパートで割るか。オッケー、明日の誕生日配信の時間決めました。7時半からします。20歳の誕生日配信は
7時半からみんな見れる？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 キャッキー？みんな見れる？見るよね。見れるに決まってるよ、グイ。RT。見れる？やった。7時半見る。嬉しい。あ、見れる？見れるように努力する。嬉しい。嬉しい。ちょっと今からちょっと私やんなきゃいけないことがちょっとたくさんありすぎて、ちょっとやばい気がしてきたから、一瞬、今からやんないといけない私のことをメモしていいですか？ちょっと、この、待って、転ぶかも。痛い、脇腹痛い。髪の毛バサバサです。夜、朝はやらない。夜の7時半。15時半。楽しみにしてます。ありがとう。毎日忙しいね。今だね。忙しいならいいことさ。え、止まった？待って、今から私がやらなば、やらねばならぬことは、なんかメモ帳ないかな。あった。こんなところにメモ帳あったの知らなかった。まず一つ目。イベントの台本。覚える。次、ひらぎさん、ありがとう。1時ならケーキ取りないかも。7時。ああ、私の電波が悪いわけではなくてってことね。ちょっと待って。インスタグラムの投稿、誕生日ツイート、ちょっと待って、19時半にやります。19時半やねん。書くの偉いね。そう、こんなしてきたから。福永レミちゃんの配信なかったら見に行くね。こんばんは。そう、今ちょっと切ってたから。誕生日ツイートの準備と、いや、この配信は10時過ぎくらいに終わろうかな。じゃあ今この配信でできることは、まずインスタグラムの投稿をします。誕生日おめでとう、ありがとう。明日やけどな。誕生日ループでした。見に行く？ありがとう。インチタグラムは下灘駅に行った写真を2枚くらいおあげたくて、そうやね。でちょっと今からでね、そう、誕生日の投稿をしたいのね、明日。
だけどせっかく下灘駅を2つあともう2つ乗っけたくて、そのちょっと写真をね選んでおります。どれがいいかな。今が下灘って書いてある柱の前で撮ってるやつだもんね。じゃあこれどれにしよう。この写真好きなんだよな。この写真可愛くない？この下灘駅の前で私が覗き込んでミッサーがパーってやってるの。でもね、そう夕日まで入れなかった、時間の関係で。ゆうさんありが短冊ありがよう。でも自分一人のもあるから一旦インスタ一人の方上げとくか。ああ何何何、インスタ開いた瞬間爆音が鳴ったんだけど、今がでも透明でしょ。なんか近めなのあるかな。しないか。鼻かゆい。まあ、下灘駅ももうワンチャン繰り返してもいいしね。うん、下灘駅で写真を撮りすぎて。ラスト10代配信見えてたよ。ありがなっとまき、うどさんありがはったん。粘爆音、線路に財布落とさなかった。わー今話題のやつやん。そういうのアイドルに振ったらやめてくれ。読んじゃったやん。さやか、さやぴょんさん、ありがたんたく、お誕生日おめでとう、ありがとう。ん？タミオ276073さん、ありがタミオ。ちょっと待ってね。インシュタは歩いてこないだから。こんばんは。インスタは歩いてこないだから歩いてゆくんだよ。こんばんは。おめでとうコメント明日に撮っておく。撮っといて。結構みんなあのコメントで多分固定のやつがあるからさ、結構みんなフライングしてるから撮っといて。下灘、下灘、わかった。ちょっとあの下灘で有名な下灘駅のあの写真はまた次の段階であげるね。ちょっとアップの写真を1枚くらいあげたいから、ルンちゃんとのラブラブツーショットでもあげとこう。ルンちゃんとの、ルンちゃんとのラブラブ写真と、私のひょっこりはんしてる写真でもあげたいと思います。サラッチさん、ありがサラッチさん。そう、もう二十歳だよ、早いよね。ひねりのない替え歌。うるさいな、もう、うるさいな。いいやないか、ひねりがなくても。これさ、間違えたことってあんま言わない方がいいと思ってるんだけど、気づかないことが一番のベストだからね。みんなが気づかないでごまかせるのが一番ベストなんだけど、今日歌間違えちゃって、多分いつも来てくれてる方はね気づいたと思うんだけど、じゃあどこかは言わないね。今日ジョマイラブっていう舞台に出演させていただいてて、今で今日も舞台に出演してきたんだけど、今日めちゃくちゃ一つ歌詞を全力で間違えて、もうその歌詞の間違い方につぼっちゃって、20日もうつぼりにつぼっちゃって、もうそれもう私昨日が本当にひどかったの。昨日がなんかいろいろと調子が悪くて、そうですごい落ち込んで、もう一回頑張らないとって言って気合をまあ入れ直したところなんですけど、でまあ
まだまだ下手くそなんですけれども、まあ、昨日よりはまだ頑張ってるとか思いながらねこうやってたんですね。そしたら最後の最後で間違えて、それもいつも間違えないとこで間違えちゃって、なんか間違え方にツボっちゃって私。こうやって万次郎さんのこう腕をねこうやっていつもこうやってやって歌を歌ってるシーンがあるんですけど、もう笑っちゃいそうだったけど、こんな笑っちゃいけないじゃないですか、まあ、ちょっと笑っちゃいそうで、なんか思い出すだけで自分がその間違え方をしたのにツボっちゃって、どういう間違え方してんねんと思って、これ万次郎さんの、この万次郎さんの腕じゃなくて万次郎さんの服をこうやって常にながら歌ってました、今日。もう最低本当に、はい、ピシッ、なんで間違えてんだ、いけないで。ナックルさんありがたんとく。そう、 YouTube の修正とサムネ作りもしなきゃいけなかった。順番に終わらせていこうぜ。順番に終わらせていこう、焦らず。まずはインスタグラムの投稿からね。ちょっと明日は間違えたくないよね。明日は間違えないよ。明日は間違えないよ。その間違えた後に、優先順位決める。そうだね。1,2,3,4,5 だな。間違えた後にこう客席の方から見えないで後ろ向くシーンがある。後ろを向くの。こうキャストの皆さんを見るシーンがあるんだけど、もういつもはこうやって歌いながら普通に見てるんだけど、もう今日もうそこと、あとその歌が一旦一段落がついて、こうみんなでって笑うシーンなんだけど、もうそこはもう普通に全力でそれのツボってた時のをやっと笑えると思ってツボっていう笑顔をしてしまった。でも後ろ向いてる時は見えないからすごいニコニコで今日振り向いてました。もうそこで笑っとこうと思ってもうツボっちゃった、ほんと最低。そうだから絶対歌で笑わないようにしなきゃと思って、そうだってぶち壊しじゃん雰囲気だから、絶対笑っちゃいけないと思って、みんなから見えないとこと不思議変じゃないところで笑っとこうと思って。マジでもこうやって今ニコニコで話してるけど、そこそこ自分やっちまったなと思ってますからね。そこそこ自分やっちまったなと思ってますんで、よいしょ。エイトの舞台なんかみんなめっちゃ笑ってたよね、不思議だった。そう、こういうのがあるから舞台って面白いんだよね。今はちょっとインスタグラムの投稿の準備をしております。インスタグラムの投稿の準備を、これを投稿して明日誕生日の投稿をしないとちょっと個人的に嫌なのさ。いろいろハプニングありますね。お誕生日おめでとう。明日だけどありがとう、嬉しい。インスタも見なきゃ。見てくれ、フォローしてね。フォローしてない、もしかして。フォローしてね、今からチェックするよ。フォローしてなかったらちゃんとフォローしたか、通知来るからね。
宇多田の流星君って岐阜とかのお土産でありそうだね。そうだね。アトムさん、アリが可愛い、イエイ。キーホルダーで、誕生日もおめでとう、フォローしてるや、知ってる。ちょっと待って、私インスタおしゃれに投稿するのが一生無理な女なんだけどさ、どうすればおしゃれになるんだ。どうやったらおしゃれになるんだ。ちょっとずらしてみる。ちょっとずらしてみるか。こうか。こうしてみるか。こうか。こうか。ちょ、こうしてみる。こんな感じ。フォローしてるよ。まず、ありがとう。ジュミさん、ありがたんちゃく。ありがちみさん、はい。そしたらもうインスタに投稿するわけ。なんかこう間になんか可愛いイラスト入れたいよね。でもそういうイラスト描く才能ないんだよな。花かゆ、今から投稿するから見てて。まず1枚目投稿するね。いや写真はいいのよ。写真はね、うまく撮れるの。写真はうまく撮る。写真はうまく撮れるのさ。そう。私、白い背景で作ってるから、なんかもうちょっとおしゃれに白い背景、なんか全体像を見たときにおしゃれにしたいっていう。あの、写真はとおしゃれに撮れるのさ。写真をね、写真を忘れるのどれ。あのね、写真そのままだとさ、正方形で、インスタってさ、なんか横長の写真とか上げるの難しいじゃん。だから私写真を全部載せたいから、あい、そう、白い背景入れてるんですよね。あとハッシュタグが思いつかないの。ハッシュタグ苦手。そう、適当に入れてる。だから、適当に詰めてます。間違えた、イカメラって打ってた、カメラって思った。マッチ UF さん、ありがたんちゃく。 OK。 でもハッシュタグって意外に大切なのよ、人に見てもらうために。ルンちゃんをタグ付けすると、ジョンマイラブも入れとく。
個全然関係ないけど、じゃあシェアします。投稿、あ、その前に、そしてメールを送らないといけねえ、メールを送らないといけねえな、メールを送らなあかんな。投稿した。次メールですね。10代ラストのメールを送りたいと思います。10代ラスト、10代、なんかでもさ、書くことなんだろう、実感なさすぎて。忙しいですね。誕生日またぎ配信はね、できないかも。申請してないから。うん、詳しくわかんないんだよね、そういうとこ。まあでも、今日はそうだね、明日10時半公演だから、明日6時とかに起きないといけないから、あんまし本当は夜更かししちゃいけない。もう寝ないといけない。どうしてたけど。10代ラストの自撮りでも撮ってインスメールに載せとこう。10代ラストだからね。10代なんかうまくさ10って作れないかな。口で作ろう、わかった。あ、いいね、10だ。動画になっちゃった動画になっちゃった。今ね、ここに10代ラストって鼻かゆ。オッケー、やっちまった。メールの途中で写真撮り出すとメール消えるんだよね、途中まで売ってたやつが。やっちまった、消えた。今まで売ってたのが消えた。10代ラストのメールでございます。え、もう私12時になったらお酒飲んでいいってこと？飲まないけど飲まないけどさ、やば、やばくね。そうそうそう、お酒は強い方、ちょっとまだ飲んでないから分かんないけど、でも親が強いから強いと思ってる、勝手に。それは明日分かりますね。明日飲むか分かんないけど、まあしばらくお酒飲んだら分かりますね、明日から。
20歳の宇多田ももちゃんにおすすめ聞いてみたら、チョコミントさんありがしいかももちゃんか。こんばんは。ごめん、大きい声出して。甘いのから飲んでいけばいい。でも個人的にはワインが飲んでみたい。一番初めは強すぎるでしょうか。なんで笑った？動画が流れちゃったから。愛媛観光、カメラ、インスタブライ、青、麦わん、いいや、一旦これで。オッケー、やること一つ終わりました。携帯の充電しよう。酒飲みの人マジでも個人的にビールはなんかあんま美味しくなさそうだなと思って、ビールはあまり飲みたいって思わないから一杯目によくビールとか聞くけど、ビールはいいやって感じ。個人的に気になるのはマッコリってお酒が、あの韓国のどんな味がするのか気になる。へえ。OK。投稿したやっとミッドウイヤイヤイチェゲチェゲチェゲイェイ。インスタ投稿したぜ。急ぎのインスタ。土曜日、どう？へえ、そうなんだ。ビール未だに飲めない？シャンパン。で今あげたインスタの投稿を。インスタの投稿を ツイッターで宣伝しないといけないのでリンクをコピーして、インスタグラム、インスタグラムちょっと宣伝します。インスタ見てくれてるこちらの人、 B に出て AKB が出てましたか。おい、覚えてくれてますか。出てました知ってる宇多田で、なんだろう、 AKB ビンゴで何したかな。 AKB ビンゴで覚えてるのは
矢作ちゃんとキスしたことと、あと何したかな、でも最終回も出させてもらったかな、イケビル、あと何した、あと粉かぶったりした人ですね、あと何だろう、あと運動会も家族呼んでました。10代ラストの1日悔いはない、まあないかな、仕事をして、お仕事をしやることやって、よし、インスタグラム終わったぜ、一つ終わった、イエーイ、すっきりすっきり。次、じゃあ次は誕生日ツイートの準備かな、誕生日ツイートはここ2年くらい手書きのメッセージを写真と一緒に貼り付けてるから、そう、まずその手書きのコメント書いて写真を合成して終わり、そんなに早く書かないやつ、見てた、面白かった、嬉しい、坂亮さんありがとう、見てて覚えててくれて嬉しい、ありがとうありがとう、じゃあついでに来てくれた、ついでにツイッターとインスタグラムとショールームと755フォローしてまたコメントしてね、そうだよ、二十歳だよ、ツイッター一番いいね、すごいの、くんちゃんさん、ありがほすい、こんばんは、そんな時に私の配信見てたの今朝妻が破水して、これから生まれるか明日生まれるか、そんな、待って、明日生まれたら私と同じ誕生日だよ、運命だね、てか大丈夫、そんな時に配信見て私のどっちの方が心配、奥さんに怒られない、ちょっと私がこんな大変な時にアイドルの配信見てるのって怒られない？心配なんだけど。大丈夫？大丈夫か？休憩？私たちだよね。でも明日生まれたら私と同じ誕生日です。おめでとうございます。息子さんか娘さんか分かんないけど。また、もう配信は全然切っちゃってくださっていいので、また無事生まれたら報告しに来てください。同じ誕生日になったよか、七夕になったかよって。七夕でもいいよね。七夕生まれもいいよね。なんか。あ、そうなのだ、コロナだから、うわ、それだったら確かになんかさ、そばにいられないならさ、そわそわしちゃって寝れもしないしさ、確かにアイドルの配信見に来るわアイドルの配信見に来るわ、確かにそれはしょうがないよ、そっか、今そういう時期だよね、辛いね、大変だ、無事生まれますよ、7月8日に生まれたら私と同じ誕生日だから、何度でも言う、同じ誕生日だから、待ってね、ごはん、ちなみに私2002年生まれだから、2002年生まれだから20歳違うんだ、2002年と2022年生まれの7月8日、嬉しい、あ、娘なの、お、女の子、じゃあまた、まあ、そんな私のこと好きじゃないかもしれないから来ないかもしれないけど、お話し会とか握手会があったら会わせてね、無事生まれますように、無事会えますようにね、7月7日生まれもいいよね、私も1日早かったら7月7日だったのか、そう、今日は村井さんと藤井次郎の誕生日なんです、そう、今夜生まれたら村井さんっていう今私が出演している舞台のジョン・マイ・ラブっていう舞台で、前回まで主役を務めてた万次郎役を務めてた村井成人さんっていう方と、あと今私がやってる舞台のジョン・マイ・ラブっていう舞台の参考、モデルとなってるジョン万次郎っていうとても有名な歴史上の人物と、鉄の間に生まれた子供の藤井次郎と同じ誕生日になりますので、ハンツ奈々ちゃんなんて挫折はないかな、そう、
あ、もう名前も決まってるんだ。いいね。何書こうか悩むコメント。何にしよっかな、コメント悩む。トイチロは本当にいましたよ。架空の人物ではございません。あのジョン・マイ・ラブはフィクションでないからね、ノンフィクションだからね。そう、あら奥さん一人なのか、大変だな、大変だね。コロナってそういうところにも影響するもんね。ほんといろんな人に影響してるの。もう生まれたらたくさん奥さんを、いや奥さんをなんだいたわってください。まあまあそうだよ、ノンフィクションでもない。確かにね、確かにあのなんか大体の流れはノンフィクションだけど、その、まあ、セリフとかはね、ああいうのが見てたわけじゃないからね。ああ、確かに、まあ細かく言ったらそうか。トイチロとかは基本的にはいる。でも確かにな、鉄のお姉ちゃんいるけど出てこないとかね。気持ちよくなってきた、なんか胃袋が。出産の立ち会い、予定ある？予定ある？あー、あるなら、ちょっと。まあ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 。あれ、もう一回やってきた。やばい。何にしようかな、コメント。まさかざっとまく夫婦さんありがすいかね。心落ち着かないよね、そんな忙が大変な時は。まあ病院にいるのかな、でも会えないのか、じゃあ家にいるのか。どうしよう、何か悩む。しよう悩む、どうしよう。マーズさんに飾ってる短冊、高殿が書いてるやつ男前だった。何気になるんだけど。でもあれ行った人のお楽しみだもんね。見たい見たい。何書いてたの。
何書いてたの？ね、インスタグラムのストーリーでさ、このさ、投稿をさ、シェアするのってどうやってやるんだろう。わかんないんだけど。言いたい。え、じゃあさ、え、どうしよう。まあさ、いけるかな。いけないかもしれないな。8月7日まで飾ってある？もう飾ってる、まだ。確か8月7日まで飾ってるんだっけ。そう、初、明日誕生日だよ。あ、許してクレマチス言いたい。知りたいな。男前だったん。じゃあ予想しよう。この人類が、この全人類が幸せになります。なんだろう、気になる。投稿のいいねとかあるところに飛行機マークある。待って、あ、本当だ、ありがとう。教えてくれて、インスタ初心者に教えてくれてありがとう。ありがとう。インスタ初心者にありがとう。文ちゃんも食べてたね。ずっと食べたいって言ってたから食べれたみたいでよかったよ。ありがとうね、教えてくれ。8月7日まで飾ってやるか。じゃあまだ見れるかな。恥ずかしがることはないよ。今は今日まずさ、あの短冊に願い事書いてきた。いいね。8月7日までだったら私8月ずっと基本的にいるからいけそうだな。鼻かゆい、鼻かゆい。え、待って、できたかな、ちゃんと。できてそうだね。オッケー、インスタ完了。ルンちゃんね、早いね。ハッツの夜のテンション好き。え、ガリガリ君のチョコミント私食べたわ。食べた、ちょっと食べたんだ。キスバイエイトの間で食べた。美味しかった、美味しかった。
今回はちょっと風掛けにしてみようか。今やっているのは誕生日ツイートの準備です。お、今ちなみに20歳と、いや数字の方がいいな。そう、今から手書きで書く。これでど、なんか漢数字とさ普通の数字がさ並んでるのなんかおかしいかな、見ててどう思いますか。漢数字とかで揃えた方がいいかな、悩む。漢数字で揃えるか。こんばんは、遊びに来たよ。やった。呼んだ？でもね、それでもいいよね。お、いい感じ。めっちゃめちゃいいと思うよ。あ、ネタバレしてる？すいません。すいません。口に出ちゃうタイプなんで、すいません。すぐ口に出しちゃうタイプです、先生。本間先生、宇多田の文通。よいしょ。あ、本当？よいしょ。今着実にやることを一つずつ終わらしてってるよ。ちなみに昨日は1時前に寝たら今日朝眠くてつらかったから本当は早く寝たいよ。でも今寝ようと思っても絶対に誕生日の日は12時まで私起きちゃうタイプだからテンション上がって、どうせ寝れないからやることやっちゃうよ。みんなに見守られながらやることやっちゃうよ。髪ツヤツヤだね。嘘、実際見たらパッソパソやで。そう、12時まで起きちゃう。
なんかさ、誕生日ってさ、まあ、正直さ、自分の誕生日はこんなに浮かれてるけどさ、人の誕生日は、あ、誕生日おめでとうくらいじゃん。ね、あ、おめでとう、あ、ほか誕生日なんだ、おめでとうね、みたいな。自分はこんなね、テンション上がってるけどさ。でもそれでもさ、こうやってみんなにお祝いしてもらったら、めちゃんこ嬉しいよね。めちゃんこ嬉しいよね。私も一つまた終わらせてきます。えら、12時まで起きちゃうタイプ、かわいい。お誕生日おめでとう、ありがとう、まだだけど、明日だけど。そうだ、吉田の生存確認しないと。あと92分後、やばい。途中で投げないハッて目頭がつく、ちょっと疲れた。サビョン、ありがとう。ジョーマイラブの出演回数見てよん、ありがとう。あと数時間、あと1時間半くらいかな。あ、実際ね、生まれた時間は14時。私が最近ツイート、あの20日の20歳の20カウントダウンの0歳の時に書いてたかも。ちょっと待ってね。ね、ちょっと待ってね。なんかみんながこのハッシュタグ使ってつぶやいてくれてるの嬉しすぎるんですけど、2時37分に言われました。2時37分に。あとちょっと、あとちょっとです。ツイッターの文言を12時までに間に合わせないと、まあ、間に合うと思うけど、さすがに配信切った方がいい、この配信、それとも大丈夫このまま続けて。まあ飽きた方はもういなくなってるか。でもなんかみんながさ、20日のことを応援してくれてるけど、このこういう配信があんまり興味ないよって方でもさ、20日のこと応援してるから見なきゃって使命感に駆られて見てるかもしれないってことを考えたら、切らないとって思う。そう、やってるから見ないとだけど、でも全然面白くねえなとかさ思ってる人がさいたらさ、その使命感を申し訳ないからさ、やっぱ切んないとなって思うさ。みんなの時間をね、今私はいただいてるわけだからね、みんなに有意義な時間にしてもらわないといけないのに。
私にとってはとても有意義な時間だけどね。できた。できた。できた。ぜひいただいてください。いただきます。大丈夫？できた。売れてぃ。ちょっと修正修正。ちょっと修正入ります。こう全体像を見た時のね、修正ね。できました。じゃあこれをまた写真に撮って、そしたら次やることがあるんですよ、まだ。そんな優しい。なんか、みんな、なんかしてほしいことありますか？何でもします。何でもしないですけど。ちょっとみんななんかリクエストありますか？あ、歌はちょっと歌えないんですけど、あんまり夜なんで。なんか質問ありますか？歌って47の素敵な花街歌を歌いながら入るよ。顔が見るだけでありあ。妹ちゃんは最近元気？元気も、え、今日聞いてください。今日ね、妹から LINE が来て、はい、 LINE が来て、そう、妹から LINE って基本的になんだろうな、しょうもないことしかないんだけど、あんま来ないんですよ。特に予定ないと、そう、特にないと来ないから、あれなんだろうと思って、そう、通知が来てて、で、開くじゃないですか。で、画像が送られてきてて、あれなんだろうと思ったらあれどうしたんだろうと思ったら、これ20日のことだって書いてあって、ちょっと確かな、なんだっけな、あ、20日だって書いてあって、え、なんだろうと思って画像見たら、金の亡者、金の亡者の亡者はあって、金の亡者っていう単語とこの金の亡者の説明が書いてある写真、スクショを送ってきて、20日だって送ってきたんですけど、ひどくないですか？ひどくないですか？金の亡者の画像とともに20日だ、ひどい妹ですよね、本当。ひどい妹ですよね。うん、三女ですね、送ってきたのは。意外ですか？三女です。今日は20日センターの前のように見てた、懐かしい、ありがとう、見てくれて。そう、なんか言われる、そうなの、いじられる、妹に助けて、妹にいじられるんですけど、妹にいじられるんですけど、どういうことですか？でもなんで急に送ってきたんだろうっていう、なぜ急にそんなね、まあお金大好きですけどね、お金大好きですけど、まあ否定はしませんけどね、お金好きなんだよ、お金は、はい、大好きです、お金は大好きですね、好きです、ゴールドラッシュです、黄金ザクザクです。妹は今年で秘密です。
明日仕事頑張ってきます。おー、偉い。私もです。舞台出てきます。そう、お姉ちゃんが大好き。私のことがね、大好きなの。妹は私のことが大好きで、そうなんだよね。お誕生日おめでとう。ありがとう。明日だけど、まだだけど、ありがとう。謝ることじゃないよ。謝ることじゃないよ。6歳。ただいま一生懸命写真を保存してます。このカウントダウンも20日頑張ったのね。私三日坊主はつかちゃん頑張ったのね。三日坊主はつかちゃん。妹の誕生日は、妹の誕生日は言わないよ言わないよ。僕のワインダスさん、ありがとう。お疲れー。ちなみに明日の誕生日配信はちょっと前、さっきも言ったんですけど、19時半からやります。こんばんは。10歳。こんばんは。トルナンデさん、ありがとう。ハッツの元彼ですの TikTok 何回見ても楽しい。好き。元彼ですの TikTok なんかあったっけ。あつかあげたっけ。あれ、彼氏風動画のやつ、間違えた、彼女風動画だ来年の誕生日までカウントダウン延長。長いな、ちょっとあげるのないな。ネムハモか。ああ。人生いろいろですよね。あー、彼女風のやつ。そうそう、あれはそうだね。なんか多分元彼の発売に合わせてみんなが撮ったやつか。そうだね。嬉しい。ちょっと待ってね、ツイッターの保存をしてます。今で先にツイッターの準備をして、やりませんよ、そんなこと言われても。おじさん何でも聞いてくれますよ。おじさん、そう、路地みたいなとこで撮ったやつ TikTok に載ってる。多分 AKB の、私のアカウントじゃなくて AKB の公式の方で上がってるから見てみてください。気になる方は。結構前かな。あっという間だったな。人生あっという間だったよ、ほんと。20歳か、大人だな。こんばんは。
どうしようかな、どう投稿しようかが悩むんだよな。でも誕生日ツイートは1個にしたいよねって思うのだけど、そうね、信じられない。 Twitter 厳しい厳しい厳しい。ちょっと待って、今夢見るのちょっと編集についての LINE が来たので、それを確認してました。加入時より身長はですね、何センチ伸びたかな、でも入ってた152センチって言ってて、多分今が160あるかないかくらいだから8センチくらいかな、多分伸びてたりして。で、今からは画像を編集します。はい、え、悩む、どうしよう、ね、悩む。吉田さん、星座確認できました。誕生日見てたよ。元カレです。え、こうね、画像をちょっといい、みんなに聞きたい。画像をね、2枚つけたいの。そう、一つはこのこういう風に、前回の誕生日みたいにこんな感じでこう写真を貼っつけて、この間に手書きの文字を入れたいので、もう一つは20歳になったよっていう画像をもう一個載せたくて、それを同じ投稿で本当は一つにまとめたくて、同じ投稿でこう2つその写真を載っけるか、でも2つ載っけちゃうとこんな風にこうスクロールするときにさ、こうバンって出てこなくなるじゃん、わかる？ちょっと待って、2つの、あ、こんな感じになるじゃないですか。これでもいいかなっていうので悩んでる。でも本当は投稿自体は1個にまとめたくて、誕生日ありがとうございますみたいなのは1個にまとめたいんだけど、だから本当に1個載けたい。1枚にした方がいいのか悩んでる。でも2個抜けていいかな、抜けようかな。伸びたな。ナムナギユイのソロコンでフライヤー配った時は頭ポンポンしたくなったのに、この人逮捕してくださいまあでも尊敬小さかったよね。でも大丈夫か、2枚でもいいか、2枚にしよう。2枚にします。そのリプもありなんだけど、リプだとさ見る人減るよね、写真。そう、一生に一度だからっていうね。引用リツイートもなバレちゃうからな、2つに悩むしゃくれちゃう、悩んで。分かった。いや、2個にするわ。後悔がない。人生に悔いがない、これで。これで、いや、もう1枚しかよかったのにって言われても私の人生悔いはない。悔いはない。うん、悔いはない。私の人生悔いはない。私の人生悔いはない。
OK で消しゴムで消して OK OK です、 OK です。あんまり悩みすぎるとハゲるで。もうハゲてきたわ、ここ最近ここハゲてきたから、ここやばいから来てるから。今度は来てるからね。名前を変えるのどうするんだ。待って、一切一切二社い二個に分けたらだいたい9個ずつか。二社い結構したら詰め詰めだな。あ、待って、間違えた間違えた。ここはみんな来てる。マジ。お父さんふさふさだよね。ふさふさ。お父さんふさふさ。カツラの影響かな。え、もしかしてジョンマイラブの、ジョンマイラブをすることでの弊害？ジョンマイラブ、ジョンマイラブカツラだからな。一社い、二社い。三社い、三社い、仕事の悩みで500円玉できた時は焦った。いや、できるんだね、やっぱり人ってね、究極に悩むとできるんだね。わた、ちょっと携帯の充電が来てしまったので横にします。まあ、そろそろ配信切ってもいいけどね。配信切ってもいいんだけどね。ああ、ハゲ隠し、かおりちゃんのね。え、かおりちゃん癒されるよね。はつかもあんな人間になりたい。え、無理とか言わないでよ。無理とかは言わないでよ。そうだよ。ポリポリ、1,2,3,4,5 1枚ずつでいっか。そうしよう。ちょっと今ね、悩んでて、なんかそう悩んでたんだけど、構成を決めました。構成を決めました。で、こうの、ちょっとすごい黙っちゃう、ちょっと黙ってしまうんだけど、こうの、ちょっと待って、やばい、集中してる今。そろそろ切るか、集中しすぎてるから。もう10時だし。
嬉しい。友達が、友達が、私の数少ない友達が、地元の友達が、私の友達がもう寝るからフライングするけど誕生日おめでとうって LINE くれた。優しすぎる、優しすぎるのだけど、優しすぎる、優しすぎるよ。友達いたんだ。いますよ、友達いますよ。友達はいますよ。あと1時間で間に合うかな。いや、間に合う感じじゃなくて間に合わせるんだけどね。よし、逆線高いな。じゃあ自分もフライングで22歳おめでとう。フライングしすぎやねん、それフライングしすぎやねん。確かに22歳をお祝いしてくれてる人は今んとこいないから一番だね。ちょっと大丈夫かな、覚えてるかな。22歳の誕生日の時に、あの実は2年前にもうお祝いしてくれてた人がいるんですって覚えてるかな。私頑張る、覚えてるように。よし、完璧、完璧すぎる、完璧すぎるよ。完璧すぎる、自画自賛が止まらない。忘れないうちに19歳まで言った。うん、ちょっとそれ遅すぎるかな。うん、ちょっと結構遅すぎるかも。ちょっとそれはちょっと遅刻にも程があるかも。オーケー。待って、1234567、1234、あれ？おかしいことが起きてるぞ。おかしいことが起きてるぞ。そう。1歳、2歳、3歳、4歳。え？1歳、2歳。あ、そっか。バカ。0歳、1歳、2歳、3歳、4つやん。バカ、0歳数えてなかった。0歳、1歳、2歳、3歳、4歳、5歳、6歳、7歳、8歳、9歳、10歳、11歳、12歳、13歳、14歳、あ、絶対入らない。絶対入らないよ。絶対入らない。もう一回調整し直す。ちょっとこれは下書きしないといけないやつだ。独り言が止まんねえ。そろそろ切らないと。独り言が止まらない。待って、待って、さ、20あるのか、20あるのかってことは10かってことは、なんかこの大体半分の上に5個乗っけなきゃいけないから1、2、3、4、5、6歳、7歳、8歳、9歳、10歳、はい、11歳、12歳、13歳、14歳、15歳の、あ、16歳、17歳、18歳、19歳。あれ？ 20 歳ここに入れるべき？入れとく？入れとくか。せっかくだから入れとくか。ってなったら移動していくよ、また。ってなったら、1歳はこのままでいいかな？ 2 歳かな？
ってなったら一切その画像を移動させてる。そう、前回みたいなね、画像を作ってて一切はこんくらい、ちょっと画像を変えよう。画像を変えます。二歳の画像を変えます。ちょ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 、二歳の画像を変えます。で、前回だな、画像を作ってるんですけど、二歳の画像これかな。あ、なるほど、これにしよう。やめた、失敗した、選んだの失敗した。うわ、ちょっと待って、どういうこと、やばい、切らないと。そろそろ待って、本当に本気で切ろう、本気で切らないと。15分だったらランキングも、15分だったらもうこのままだったら12時までやってもいいけどね。でもな、さすがにそこまでみんな付き合わせるのはちょっと申し訳ないんだよな。うーん、これにしよう。あ、いいね、いいね。いいね。来た。シャンシャイはこれ。切れてます？切れてないです、全く。焦ってます。焦ってます。とにかく焦ってます。宇多田ハツカ焦ってまーす。無事はい、オッケー。待って、せっかく移動したのに間違えちゃったー。うい、来たー。次、あ、そうだ、落ち着け落ち着け。エッサっぽい、エッサっぽい、エッサっぽい。お誕生日おめでとう、嬉しい。仕事中で見れないからありがとう。そのほっぽい、なるほど、分かった。こうしてしょしょ、オッケー、完璧、完璧すぎる、完璧すぎる。何してるの？誕生日、誕生日おめでとう、ありがとう、誕生日なり、ん、20歳になりましたツイートの準備をしてるんですけど、意外にじとこずってます。1、2、3、4、ここ失敗してるし、ここ失敗してるし、これだ。ちょっと待って、集中。お飯は食いました。
1,2,3,4 はい、よいしょ、よいしょ、よいしょ、90、ああ、なるほど。なるほど、ドバロン。では20歳まで1時間切った今の気持ちを。そうですね、実感が全くなく、ただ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 焦ってます。ただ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 焦ってますね。ただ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 焦りに焦ってます。完璧です、完璧です。完璧、完璧すぎる。ねえ、あと1時間で二十歳になっちゃう。お酒も飲めちゃうよ。あと1時間で、はい、次、5歳の次は6歳か。6歳はこれか。おー、いいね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 。こうしよう。いいね、いいね、いいね、いいね。立派に育ちました。ミッサーが今から浴衣で配信する？この時間から、この時間からお祭り騒ぎでございますか。ももちゃんが感慨深いって嬉しいわ。ももつい一緒にお酒飲もうね。一緒にお酒飲もうね、ももちゃん。私が二十歳になったら一緒にお酒を飲もうね。あれ、ちょっと、ああ、ちょっとずれてる。うい、あ、落ちた。次、8歳、7歳、8歳、日付変わった瞬間にお祝いしたいけど眠い。ありがとう。え、何時まで？15分か。
誕生日おめでとう、ありがとう。おもちゃんにじゃあおすすめのお酒を聞いていて。え、マジで7月8日生まれの誕生日の人に私いた？それは嬉しいですね。それは嬉しすぎますね。ちょっと待って、これでどうだ。0123456789。おおおお、いい感じ、いい感じです。皆さんいい感じに進んでます。0178910 11、あー、やめとこ。11にしよう。そう、もうロリって言われないね。いや、もう二十歳の前にさすがにあれですね、19歳とかでももう言われることはございませんね。はい、基本的には。間違えた。消し込んで、定規と、よし、まず今すごく集中する場面、今すごく集中してる。ちょっと待ってね、とても集中の場面です。うわ消えた、天才、うわ最悪天才だったのに今。あー失敗、来たんじゃない、消えた天才。ねえ、20日20歳だよ。お誕生日おめでとう、ありがとう。みんなすごい早いやん、みんな早いやんみんな早いやん、ありがとう、嬉しい。いっぱい飲むのお酒の種類ね、実は決まってないんですよ、まだ。10、11、12、13、14、15、16、10、11、12、13、14、15、16、入ってやってみよう。まだ決めてなくてね。これだ。そう、バーお誕生日おめでとう、ありがとう。お誕生日おめでとう、ありがとう。みんなありがパンダ、チョコミントさん、ニカフォースさん、一杯目に子供ビールおすすめだけど、あ、それいいね、子供ビールか。何にしようか悩んでたから、ちょっと子供ビールにしてみるわ。うん、よし来た、天才、天才すぎる。ちょっとみんなこの画像は二十歳になったらあげるから楽しみに待ってて。この真剣に編集している、これは天才すぎる。次10、
はい。ちょっと待って、天才だ。まあまあ天才でしょ。次は13歳やったから14歳か。14歳はこれにしよう。14歳、はい、天才、天才すぎる、天才すぎる。天才すぎる。12、13、14、15か。15はやっぱ愛知ツアーだね。愛知ツアーの写真にしよう。よし、よいしょ。消しゴム。待てた。は、いけ、いけ。うわ、う、う、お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 、き、きたんじゃない？ぴったし。ぴったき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 た。きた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 。きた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 。次。次は、お、もう16歳まで来ました。16歳まで来た。16歳まで来たよ。はい、天才、天才。16歳まで来ました。次、17歳。え、ワイも明日5時起きだ。まあ私と一緒に早起きしよう。寝な。みんなの健康を削ってまで私を見てほしくはないわ。みんな寝て。もう終わる、もう終わるから、ごめん。みんな20回やってるせいだ。終わります、すいません。もう終わりますので、お待ちくれ。この画像だけを観察してくれ。ちょっと待って、ね、待って。私は6時に起きるよ、明日って言って6時40分くらいに起きるよ、多分。16、17、10、17。もう、もう終わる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 。18。終わる、終わる、終わる、終わるよ。20はどうしようかな。4枚選ぶかな。よいしょ。はい、消しゴム。はい、チョキ。はい、チョキ。はい、はい、はい、はい。もう終わるからね、みんな。もうみんなの睡眠時間をね、確保するから、ちょっと待ってね。もう終わるからね。もう終わるから。う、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 あー、やりすぎた。ちょっと頑張れ、とかち。頑張れ。真剣に。もう終わるから。真剣に。は、来たんじゃね。うん、なんかちょっとずれてる。消えたー、終わったー。どう、どうだ、いいんじゃないか、いいんじゃないか。あ、なんかここに残ってるのがあるぞ。いいんじゃないか、いいんではないんでしょうか。お、来たかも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 、消えたかも。最後の確認。来てる？来てる、来てるね。いいね、いいね、いいね、いいね。できましたー。
画像できた。終わりました、みんな。私の超集中タイム終わりました。完成保存とできた。それだけここまでかな。はい、終わった終わった。あ、村井さんが返事してくれてる。うしうしい。いいね、嬉しいね。赤ちゃんとの写真めっちゃ微笑ましいね。今見てた、微笑ましいと思って、微笑ましいね。うんうん、素敵だね。達成感、19歳ラスト。19歳のラストに達成感いてるから今。これで間違えて今ツイートしないように気をつけないといけない。やりがち、怖いよ。やりそうで怖いよ。だってツイッターのサムネがどの大きさだったらどう映るかちょっと調べてみよう。10代の最後の20日姫、こんばんは。こんばんは、まもちゃんのファンの方。そう、作ってたの。なるほど。横長でいいか。OK。
今メール見たけど激しい誤字してるけラストのメールでどんな誤字やねん、見てみよう。ここだけ読ませてね、メール取ってない人もいるからあれだけど、全部読まないけど、私の誤字したところだけ読みますね。 10代は本当にいろいろなことがあったなって書こうと思ったんですけど、10代は本当にイライラなことがあったな。あ、最低なミス、最後の最後でめちゃくちゃ最低。10代は最後にイライラ、あ、どんだけ、もういろいろとイライラじゃ全然違うのよ。全然違う。ドゥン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 。ドゥンドゥンドゥン。トントントン、うっぷん止まってるよね。ラストでうっぷん晴らしてるよ、メールで。真面目にそう思うな。だってそんなはずないじゃん、ま、そんなはずないやろ。ツイートしとこう、ちょっとこれ誤解されたら困るし。メール全部出せないから。そのマネージャーさんね、メール自体はチェックしてるんだけど、誤字とかはね、そんなにねチェックしてしないんだよね。本音じゃないから、本音じゃないから、みんな間違い、ちょっと少し誤解しないで、本音じゃないから。ね、つぼっちゃう。最低じゃん、こんなアイドル。最低すぎるでしょ。最低すぎる。10代ラストに、10代は本当にイライラなことだったな。最低すぎる、このアイドル。みんなこんなアイドル応援するのやめた方がいいよ。こんな10代ラストに愚痴るアイドルは応援やめた方がいい。止めました。マジで気づかなかった。本心漏れとるで、漏れてない、漏れてない、隠してる隠してる。隠してるから、笑っちゃう、笑っちゃうんだけど、笑っちゃうんだけど。
もうこんな5時。よし、そろそろ終わるか、配信。準備できたから。本当最低だ。私まだ終わってない？みんないいの？寝なくていいの？やばい、20歳やばいやばいやばい。宇多田ハツカ生誕祭2022で合ってるよね。あ、みんな20日におめでとうってつぶやくときはこの宇多田ハツカ生誕祭2022って一緒にハッシュタグつけたって。まあ別にお祝いしてなんて言ってないけど、あ、もしね、あ、もし応援してくれ、あ、もしおめでとうって言ってくれるんなら、あ、もしだよ、もしもしもし、あ、もしおめでとうって言ってくれるなら2022宇多田ハツカ生誕祭2022ってつぶやいて、ハッシュタグつけて。うわ、虫。10代で言っておきたいことか。10代で言っておきたいことか。10代？本当にみんな応援してくれてありがとう。イライラはしてないよ。かゆでい、ダレルンさんありがーたんたくー。なんかつぼっちゃう。そうちゃん、10代は本当にイライラなことがあったの。はっ、つぼちゃん、つぼちゃん、村井さんの絵文字って結構若いよね。キャピキャピ、いいね。ノリアットマークユースさん、ありがとうな。でも思い出し笑いしちゃう。ちょっと今からちょっとツイッターの ALT の部分で、ちょっとあんまりツイッターって長文書けないじゃないですか。だから ALT の部分で結構ちょっと伝えたいことをね書くので、それ配信してていいの？配信してていいの？黙っちゃう？はい、に
いいの？どうしようかな。あと30分。どうやってうまく言うさ、ありがとうな。あ、そうなの？ゲリラ豪雨なの？マジ？バレーできるの？すご。10代最後の筋トレ肩です。今の肩の筋トレ。ゴリラ豪雨今何やっても10代最後。はい、10代最後のボディジルの紹介。はい、こちらボディジル最近買いました。あ、10代最後の、はい、こちらパンソのパンです。はい、食べると見せかけても食べないよ、10代最後。あ、フェイント食べない。はい、これ、はい、10代最後です。はい、髪を10代最後にちぎります。ワン、ツー、スリー。はい、10代最後でした。はい、10代最後のボールペンカチャカチャ入っていきます。はい、ありがとうございます。ということで分考えなきゃいけないね、あと20分まで。10代最後の全力ムーツルフやらないよ。いらないよ。10代最後の変更。はい、10代最後。
なんか文がおかしいな。お誕生日ありがとう。20歳のお祝いをできるとは正直思ってませんでした。本当にありがとう。ありがとう。13歳、14歳、13歳から応援してくれてありがとう。ふう、あと20分大丈夫だと思うけど、20代も綺麗でいてね。それは分からない。すう、ありがとう。心で聞いてください。ありがとう。スイカさん、ありがとう。スイカ、もうここまで来たらもう、でも12時には多分切れるのよ。だから19歳ラストの私をみんな目に焼き付けて、55分になったらランキング読むから。こんなに長くやってごめんね。ありがとう。そして付き合ってくれて。
たんだけど。頭、本当に？はやぶさ、はやぶさ305アットマーク空立ち UFG 島さん、ありがとう。誕生日め死ぬせいいれなくなったの？ちょっと今ちょうど紙近くにあるから書くわ。はやぶさくん、そんなびっくりした。だって初子と同い年だよね確か。あれ違った？そうだよね。大丈夫ですか？お小遣いとか。違ったっけ？本当に大丈夫？イエイ、見える？見える？イエイ、ありがとう、嬉しい、ありがとう。いや、そうだよね、大丈夫かな、ありがとう。ありがとう、嬉しい。ラストのガラスの10代を見に来ました。目に焼けてください。ラスト19歳の歌と目に焼けじょけてください。お腹減ってきた。はい、ラスト10代、ラスト10代の水の逆流が起きた今、口の中で。緊張してる。やばい、20歳でこんな緊張する？
できたかも文できたかも文最後にちょっと読み返すからやばい卒業式3330g で生まれた0歳宇多田家の次女でした。やっぱこんなことしてる時間ないんだ。やばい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 。え、私って20年間生きたことになるの？やばいやばい。え、なにこれ、なんて読むの？早くかかいさん、ありがとうつく。のりーさん、祝20歳、ちょっとフライングする。ありがとう。え、これランキング読まないとやばいかな？切れちゃうかな？本当に。切れないかな？
と4分やっと。そうだね、一切運動そうだもんね。できたかも。さ、ふつう。あと2分。オッケー、オッケー。やばいやばい。待って、時数オーバーしてる、時数オーバーしてる。待って、来るかも。つぶやくよ。20歳だ。あ、待って。おお、つぶやいちゃった。20歳になった？20歳になった？なった？おめでとう、ありがとう。ありがとう。え？やばい。なった？これ、え？20歳になった？え？ありがとう。お誕生日おめでとうございます。ありがとう。配信大丈夫だった。え？なんか配信続けられてるって。え？風船飛んでる。あ、スクショした。仕込んでた。
え、ありがとう、みんな。え、固まってないなんか。え、え、え、待って、固まってない？動いてる？なんか変わった、うん、気持ちが。待って、めっちゃ重いんだけど、ショールームが。バサピさんが束をくれたことだけは見えた。え、みんな見えてる？みんな見えてる？昨日に比べて大人っぽくなった。え、動いてる？私コメントが動かないのよ。動かないっていうかスクロールができない。え、みんなありがとう。え、みんなありがとう。え、ありがとう。え、てかさ20歳最初の言葉はつぶやくよ、マジか。え、見えないんだけど、スクロールできないんだけど、もう今来てるやつしか見えない。やった、え、イエーイ。え、20歳なった、やばい、20歳なった。テンション上がろう、テンション上がる。え、寝れるかな私。 ALT も読んでねって書いて。みんな誕生日でどうって言ってくれてる、嬉しい。うわ、来た。ルーンちゃん、実は言っていいですか。本日の一番最初はルーンちゃん。本日の一番最初はルーンちゃん。でもですね、一番最初に誕生日おめでとうって言ってくれたのは、お代理が昨日の12時におめでとうって来て、あ、間違えた、明日だったって LINE が来ました昨日の12時に。そうフライングされました。で、その2分後とか3分後にミスターからお誕生日おめでとうって昨日来て、え、明日フライングだよ、あ、明日だよってなって、そのミスターが、いや一番早く言いたいからフライングしてみたって言う、本当かとは思いながらって言ってるけど、でも実際お代理が一番最初だったっていうね。で、今日の誕生日、本当の誕生日の一番最初、お代理は明日も一番取るって言ってくれたんだけど、一番最初はルンちゃんでした。嬉しいです、嬉しい。期日前投票、意識高い、意識高いね、意識高い。フレティープロフィールに固定。え、なんか来てる。うよよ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 よ。え、待って、タワーが、あ、待って、動いた動いた動いた、ちょっと動いた、待って、え、ミスターはわざとなのかな、私はやってん。待って、みんななんかいっぱいハートとかくれてたの、気づかなかった、ごめん。あ、わさびさんとエースのワンペアさんだ。ちょっと明日一気に紹介しようかな。え、みんなありがとう、スイカもハートもありがとう、のんじさんもありがとう、しんちゃんもありがとう、おかべもさん
岡部 おしさんありがとう。ということで無事誕生日を迎えることができました。すごくいろんな作業をしてなんかちょっとカウントダウンも特にできずにバタバタだったんですけど、無事20歳を迎えることができたので、明日はですねジョンマイラブ10時半公演朝の、立て返しが結構早いです。早く寝ないといけません。寝ます。あ、20歳になりましたでしたか。じゃあ10分になったらランキング読みたいと思います。20、重っ、激重っ。激重なんですけど、え、20歳、やばい、頭抱える。え、じゃあみんなスクショする？20歳になった私、イエーイ。に20歳になりました。あ、これ逆？いい、こっちで、イエーイ。のり、のりさん祝20歳ありがとう、ありがとう。あ、逆？イエーイ。ゼロ人になってた。まあ2002年生まれだから間違いはない、間違いはない。見ちゃい2歳このタイミングで。やった、みんながおめでとうってツイートしてくれてる、返信してくれてる、グレーティー。え、誰誰これ、誰これ、誰だろう、誰だろう。あ、分かったぞ誰かと思った。嬉しい、読まらないと明日は寝なきゃいけない。ゲソッチさんありがとう、コウジ君ありがとう、ありがとう、コガオ君さんもありがとう。ということでちょっとまさかのやるつもりはなかったんですけど、やるつもりはなかったんですけど、まさかのカウントダウンしてしまいました。カウントダウンしてなかったけど。ということで、明日の19時半から誕生日配信をするのでよろしくお願いします。10歳の初節見に行くね。やばい、大丈夫かな、明日の舞台こんなことしてて、やばい、頻繁になってきた。大丈夫、私怖い、怖いよ、大丈夫かな。でもしょうがないね。よ、じゃあランキング見ます。あ、タバくださった2人の方の名前はちょっと明日読みますね。ちょっと今日カチンコチンなんで。13位ネギ大佐さん、ネギ大佐さんありがとうございます。12位チマさん、チマさんありがとうございます。11位アトムさん、アトムさんありがとうございます。10位ワクアットマークポーから発音師さん、ワクさん、ワクさんありがとうございます。9位スノーさん、スノーさんありがとうございます、ありがとうございます。8位ノリアットマー、あ、ノリ初祝20歳良い1年を、アットマークユウさん、ありがとう、ノリさんありがとうございます。7位チョコミントさん、アットマーク明日も明後日もカルンドハッツでいてくれよん、 いるよん、チョコミントさんありがとうございます。6位シュンゴさん、シュンゴさんありがとうございます。5位スー、ありがとう、心で聞いてください、心で聞きます、スーさんありがとうございます。4位まさかずアットマークフーさん、まさかずさんありがとうございます。3位はやぶさ305、空立ち UF ジートさん、やばくそくん、ありがとうございました、ありがとね。2位 S のワンペアアットマーク US さん、一応メモだけはしてたので、これあの仮のメモなんですけど、 S のワンペアアットマーク US さんありがとうございます。
あ、そう、呼び捨ててごめんね、仮のメモだから許して。あのちゃんとここ心の中では3って書いてるから。1、わさぴさん、ありがとうございます。ありがとうございます。忘れないように書いてあるメモです。ということで、明日またちょっと改めて、早口さんも明日改めてまた聞きます。ということで、本当はね、20歳になりました。無事20歳に無事になれたのは、当たり前のことではなく、とても幸せなことだと思うので、はい、幸せをかみしめて生きていきたいと思います。はい、ということで、本当に今日は長い配信でしたが、あのお付き合いいただきありがとうございました。ありがとうございました。じゃあ明日のジョーマイラブも見に来てください。10時半公演です。朝公演です。頑張ります。みんなありがとうね。うん、生きてくれた。ありがとう。じゃあ、おやすみ。本当にありがとうございました。バイバイ。おやすみ。付き合ってくれてありがとう。7時、何時からやったっけ？ 9 時からやって、3時間くらいやりましたね。すごい長い時間だったんですけど、お風呂入りました。付き合ってくれてありがとうございました。バイバイ。20歳でした。バイバイ。おやすみ。まあ、まだ生まれてないけど、20年前は。14時37分だったけど、2時くらいには生まれたんで、まだ生まれてないです。バイバイ。あ、7時半から配信します。またね。